13番ホールパー4 377ヤードです。上りのストレートのパー4です。綺麗にドローがかかってフェアウェイド真ん中です。ナイスショット。よいしょー、フェアウェイです。クリアなティーショットでした。これはストレートボールでまっすぐです。よいしょー、セカンドショット打ち上げプラス15ヤード程度、チャイホロー162ヤードです。170というところでしょうか、距離的には。ピンに向かってまっすぐ飛んでます。ナイスショット。ちょっとショートでした。これも約170ヤードのショットになります。お、ピンに向かってまっすぐ飛んでます。筋いってます。ナイスショット。入りそうなショットです。こちらは約150ヤード上り入れて150ヤードのショットになります。左に巻いてしまいました。左ラフでしょうか。難しい方ですが、全選手2オンしております。上りの30ヤード。ちょっとオーバーしてしまいました。タッチが難しいところ、約12メートル、大きく曲がるスライスラインのパットです。これも2パットでなんとか収めたいというパットです。ナイスタッチでした。ナイスパー。上りのスライスラインのバーディーパットになります。惜しい。ナイスパー。惜しい。14番パー5です。ドローがかかって真ん中に戻ってきてフェアウェイの真ん中です。ナイスショット。このホールは各ショットのティーショットおよびセカンドショットのプレイスメントが非常に大事になるホールです。これもドローを買ってフェアウェイ真ん中。よいしょ。グリーンの傾斜が非常に強いので第3打目のプレイスメントが非常に重要になってきます。フェアウェイ真ん中ストレートのボールでナイスショットです。ナイスショット。
ありがとうございます。パー5第2打です。2打目のプレイスメントが大事です。狙い目は前方に見えるボールの約 20〜30cm 左がベストと思われます。ちょっと右行ってしまいました。バンカーでしょうか。バンカーかな。グリーンが見えます。少しだけグリーンが見えますが、そのグリーンの左エッジあたりが狙い目です。ちょっと当たりはスカットですが、問題なく打つようなものです。正面バンカーの左エッジ、グリーンを狙ってきました。直接グリーンを狙ってきました。どうでしょうか。残り約100ヤードです。グリーンを受けているので果敢に攻めていけるところですが、どうでしょうか。ちょっと大きいオーバーでした。第3打目です。ピンのちょい左からでしょうか。約55ヤード。ちょっと噛んでいないか。おお、入ったの？入りましたね。入った？ナイスイフ。パーが取れないです本当に。こちら130ヤードのショットですが、ふわりと上げたいところです。落としどころが難しい。ピンの右から、あ、バウンドはちょっと悪かった。そのオーバーして寄せられるか、かなり難しい寄せになります。下りです。あー、バンカー手前に、まだ難しいアプローチが残ってます。下りのぶっくり、ナイスパー。ボディーパットとなってしまいました。ちょっと強いか、ちょっと強い。ああ、止まらない。残念ながらグリグリとなってしまいました。パー5、ナイスイーグルでした。今年初のイーグルだそうです。よいしょー、フェアウェイど真ん中。回ってしまいました。手打ちになってヒップダウンが遅れてしまいました。ナイスショー。
左に引っ掛けてしまいました。これからどうやって打つか、200ヤード以上あるので前方の松の上からレイアップをして3打目にかけるのか。ティーの上からユーティリティで攻めてきました。さあ残り133ヤードちょっと右に押し出し気味ですが、ドローがかかりナイスショットでバーディーチャンスです。ナイスショット。128ヤード筋いってます。ちょっと大きいですね。ドローがかかってオーバーしてしまいましたがオンはしております。竹本選手前方に木があったのでレイアップするかと思いましたが、果敢にユーティリティで攻め、ちょっと木をかすりましたが見事にパターのできるところまで持ってきています。ナイスショットでした。左のスライスライン、うまくタッチを合わせてターンを取りたいところです。ナイスタッチ、ナイスパー。先ほどのトリプルを取り戻したいところ、フックライン下りです。ナイスバーディー。そのトラブルショットからのアップアンドダウン、パーセーブなるか。おー、ナイスアップアンドダウン。